何怒ってん。台風はこの後お昼過ぎに大阪市内に最接近する見通しで、今後も雨風に厳重な警戒が必要です。以上、大阪市内でした。今日は観光クルーズ船などはすべて運航欠航となっている。台風7号が列島に近い。はい、京都府北部舞鶴市の伊佐津川の近くにいます。現在雨はですね、断続的に降り続いていまして、時折風も強く吹いて世界中で取材。あ、あかんわ。切れへんわ。通行止めだ。あ、水遊びしたの。あかん、来た来た来た。いけるけどな。